こんにちは、なしちゃんです。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。この動画を出す頃にはもう学校とか会社も始まってるんですかね。私は今年三が日はずっと家にいて、小説を結構読めたので、それを紹介しようかなと思って、今日はそういう動画です。よかったら最後まで見てください。三が日に読んだものは3冊です。加えて今読み途中で読み始めたばっかりのやつとかがあるので、それを合わせて計4冊紹介しようと思ってます。まずはですよ、直木賞候補たちです。皆様ご存知、直木賞は今年は1月の20日に発表があるんですけど、12月の18日にもう候補作が6作出てるので、私今年はその候補作を6作品全部読んで、どれが受賞するか予想してみようかなと思っているので、とりあえず元旦からその候補作を読んでみました。まず1つ目、芦沢陽さんの汚れた手をそこで拭かない、文藝春秋から出てます。タイトルがいいですよね。これね5編の短編集なんだけど、どれも読んだ後にこう嫌な感じがするんですよね。他の YouTuber さんの動画見て知ったんですけど、なんかこういう後味の悪い系のミステリーを嫌ミスっていうらしいです。嫌な感じのミステリー。この作品集のキーワードは日常、嘘、お金、あとお金が絡んだ時の人間の怖さとか汚さとか、まあそんな感じかなって思います。このさ、表紙を見た時に私最初なんかゴシックホラーミステリーみたいな感じなのかなって思ったんだけど、超日常の話なんですよ。普通の日常の中で小さな嘘をついてしまって、その嘘が嘘を呼んで大変なことになるみたいな感じ。なんかさ、悪い行いをしたことをこう手を汚すとか言うじゃないですか。だからその汚してしまった手をこう嘘で拭かないみたいな感じのタイトルなのかな。5編あるんだけど、私は2作品目が一番好きでした。小学校の先生をしてる若い男性教師が夏休みに当直をしてたらね、プールの水を流しちゃうんですよ、間違えて。あの25メートルのさ、大きいプールの水を。で、あれ流しちゃうと水道代で30万円弁償になるみたいなことを主人公が知って、で慌てて嘘をつく。なんか理科室の水道が流しっぱなしだったんで、僕止めといたんですけど、いたずらですかねみたいな嘘をしらじらしくついて乗り切ろうとしたりとかするんですけど、あのね、全体的にお金が絡んだ時の人間の裏の顔とか嫌な感じがじっとりネチネチ書かれてて、読んでてこう不快感というか恐ろしさで背筋がゾワゾワするような感じだった。なんだけど、こう帯に書いてある通りミステリー要素があることで、最後は種明かし的なオチが来るのでスッキリするんだけど、でもなんかやっぱモヤモヤするみたいな感じでね。ちょっと話それるんだけど、私普段は純文学系の小説を読んでます。芥川賞が純文学、直木賞がエンタメとか言うじゃないですか。でね、純文学はもともと好きだから、2年ぐらい前から芥川賞に関しては候補作を全部読んで受賞作を予想するっていうことを趣味でやってたんだけど、直木賞でこういうことするの初めてだから、候補作を予想するにあたって、なんかね、受賞作が満たしているべき基準みたいなものを考えなきゃいけないかなって思ったのね。芥川賞の方だと割と自分が純文系を読んできてるっていうのもあって、まあ、こういうところが優れてるんだろうなとか、こういうところがダメなんだろうなとか、これは芥川賞っぽくないなとか、そういうのがなんとなくわかるんだけど、直木賞がねマジでわからんなと思って、だからちょっとこれ読み終えた後にどう判断すればいいのかなと思って困りました。私の解釈としては、より広くたくさんの人に読まれる、楽しんでもらえるのがエンタメ小説、大衆小説として優れてる作品なんじゃないかなって思ってて、それで言うとやっぱり大事な要素は、まあもちろん面白さ、あとその分かりやすさ、警察ものとか時代ものとかいろいろあるけど、分かりやすくて楽しく読める感じ、その分かりやすさっていうのと、あと文章がうまい、登場人物を深みというか厚みを持たせて書けているか、あとは広く共感される要素が入ってるかとか、そういう感じなのかなって思ってます。それで言うと、これが受賞するのかっていうところは、また直木賞候補作全部読んでみたの動画で話そうと思うので、ぜひ見に来てください。これはどうかな、どうなんでしょうねという感じです。はい。で、汚れた手をそこで拭かないは、実は私は一番候補作の中で読みたいなって思ってたやつだったんですけど、逆に一番興味ないなって思ってたのがこれ、8月の銀の雪、伊予原新さん、新潮社から出てます。興味ないけど候補作だったら面白くないことないんじゃないかと思って頑張って読み始めたんですけど、これは結果とても好きな小説だった。あの、なんで興味ないって思ったかっていうと、この帯文なんですよね。初っ端から文句みたいでちょっと申し訳ないんですけど、耳を澄ませていよう、地球の奥底で大切な何かが静かに降り積もる音に、
まあ、プラス自然とか癒しみたいな言葉が書いてあったからちょっと興味ないなって思ったんだけど、なんかね帯の裏に書いてあるこっちの方がこの小説の全体像としては分かりやすいかなと思った。科学の揺るぎない真実が人知れず傷ついた心に希望の明かりを灯す前後編、と思います。これも短編集なんですよ。言うたらこれも日常の話で、説明するの非常に難しいんですけど、例えば表題作の8月の銀の駅でいくと、就活連敗中の理系の大学生の男の子がひょんなことから地球の構造に思いを馳せる。でさ、なんか地球のさ、外核とか内核とかさあるんですよね。なんかね、めっちゃマグマで熱かったりとかするんでしょうね。芯にはこう鉄のさやつとかがあるんですってね。でその地球の真の真では実は雪が降ってるんだよみたいな。でちょっと私もどういうことなのか正直よく分かってないんだけど、でもそれはね比喩とかではなくてそうらしいですよ。まあ、なんだろうな、みんな日常の中で心が沈んでる人が出てくるんだけど、科学の真実とか自然の不思議さみたいなのを知って心が軽くなるっていうのかな、ちょっとうまく説明できないんだけどね。よくさ、宇宙規模で見たら私の悩みなんてちっちゃなものだったとか言うじゃない。それに近いかな。さっき帯文にケチをつけてしまったんだけど、あの癒しっていうのは結構そうだなって思った。でも私は自然に癒されたっていうか知性に癒されたんだと思ってるんですよね。最初これ前半まで読んだ時に感動して付箋とかつけてますけど、これすごい、この作者何者と思って作者のプロフィールを見たんですよ。そしたらさ、新大の理学部卒業後東大の理学部研究科で地球惑星科学を専攻し博士課程取ってる方なんですよね。もうこれは性癖みたいなもんなんですけど、私理系の人が書く小説って好きなことが多いんですよね。例えば川上博美さんとか凪圭司さん、池田夏樹さん、渡辺淳一さんとかもそうか。ちょっと持ってくるね。なんかあんまりいっぱいなかった。正確に言うと川上博美さんは別に理系みたいなエピソードを書いてるわけではないんだけど、確かお茶所の出身だったんだよね、理学部かな。それで凪圭司さんっていう人はお医者さんなんですけど、これは芥川賞を過去に受賞してるやつで超好きなんだけど、まあ、これとか、あと池澤夏樹さん、これも芥川賞を取ってるやつなんだけど、スティルライフとか。ここに書いてあることなんだけどね、科学と文学の新しい神話みたいなのがなんか好きなんだよね。答えのない人間の心理の深くを追求していく小説も好きなんだけど、なんかね、科学的に証明されてる確固たる事実みたいなものが人間のこう性格とこう当てはめて書かれてたりとかすると妙に安心するというか納得したりとか、そういうことがあるんですよね。これもまあまあそんな感じかなと思っていて、あと単純にためになるかもしれない。地球の構造とか小学生の時に理科でやったけど全然覚えてなかったし、あとクジラの知性の話とか伝書バトがこうどうして戻ってこれるのかとか、お勉強にもなったかな。まあ、自然の不思議さ、奥深さみたいなのが4編とかで語られていくんだけど、最後の短編が結構科学の怖さとか恐ろしさ、人間がそれを手にしてるってことがどんなに怖いことかみたいな継承的なね感じでもあって、まるっと科学をいろんな面から扱った小説なのではと思っておりますが、あと一つあって思ったことがあって、そう、これさっきも言ったけど半分まで読んだ時に超面白いと思ってツイッターに、これ面白いと思わない人なんているの？っていうツイートをしたんだけど、なんかいつもの 5,6 倍ぐらいいいねとかをもらって、なんかやっぱ強い言い方って危険だなって思いました。最後まで読んで私がこれ面白いと思わない人なんていいの？って思い続けたかっていうと、それはどうだろうという感じなんですよね。はい、というところで次です。谷崎潤一郎の知人の愛、これ前の動画で買ったところとか載せてるんですけど、ちょっと実は読んだことのない谷崎の代表作を読んでみようと思って、なんか30歳ぐらいの男の人が14とかの女の子を自分の家に引き取ってこう2人暮らしで自分好みの女に育て上げるみたいな、そういう話なのは知ってたんだけど、よかったな。なんかこういう漫画風の表紙ってどんどん増えてるよね。これだとなんかこうまるでイケメンと美女みたいになってるけど、主人公の30歳ぐらいのジョージっていう男は結構武男の設定なのよ。だからちょっと表紙詐欺なのではと思うんだけど、なんか谷崎っていうと
マゾとかフェチズムみたいな印象があるから、もうこの小説読み始めた時からというか、美少女ナオミをジョージが家にもらってきた時からもういつでも SM プレイのシーン来いと思って読んだんだけど、そういうシーンはなかったんだよね。あ、でもめちゃめちゃフェチズムではあったかな。そのナオミの体をすごいつぶさに観察してすごい細かく書いてるんですよ。異常だよなと思った。それがね、良い。ナオミがいわゆる魔性の女みたいな感じで、谷崎はすごい西洋人に憧れてるから、立派な西洋婦人的な女性に育ててあげようと思っていろいろお稽古事とかやらせてあげたりするんだけど、実はそんなにナオミは頭も良くなくて、しかもすごい嘘つきでめちゃめちゃ性に奔放で、慶応の学生とよく遊んでるんだけど、慶応の学生にやらせまくってたりとかして、でジョージからお金だけむしり取るみたいな結構とんでもない女なんだけど、ただただジョージがナオミに手のひらで転がされて搾取されていく、堕落していく話かっていうと、そうではないような気がするんですよね。もう最後とかはその世間一般的に見るともう堕落でしかない、ジョージがかわいそうでしかないんだけど、なんかね、幸せなら OK ですみたいな感じになるんだよね。不思議だよね。不思議なんだよ。で、谷崎潤一郎とかさ、純文学硬い文豪みたいな感じで思ってる人もいると思うんですけど、私もうこれ2021年の直木賞候補のやつの後にこれを読んだんだけど、なんかね、もうめちゃめちゃ読みやすいんですよ。マジでサクサク読んだ。一晩で読んだよ。夏目漱石とかでも読みやすいじゃない。漱石の一個後の時代の人だから全然読めますという不況。まだ一作しか読んでないけど、超面白い。ハラハラドキドキ一気に読んじゃった感じで。なんで私が谷崎を読み始めたかっていうと、10月の100分で名著でね、谷崎潤一郎を島田雅彦さんが解説してるんですよ。ほら、かっこいい。なのでこれを読んで、これを読むみたいな感じで読み進めていこうかなと思ってます。足がしびれた。今三が日で読んだ小説を3つ紹介したんですけど、これから読むぜと思ってるやつをもう一個、ハッピーアワー論、三浦哲也さん、羽鳥書店でいいのかな、2018年に出てるやつです。ハッピーアワーっていうのは濱口竜介監督が撮った映画で、5時間ある映画なんですよ。で、私これをこの間友達と一緒に渋谷で見てきて、あ、これもうすぐ終わっちゃうんですよ。あの、そもそも2015年に公開された映画で、今再上映してるところなのね、渋谷のイメージフォーラムで。私も教えてもらって知ったんだけど、1月のね、8日とかでもう終わっちゃうらしい。このご時世にぜひと言いづらいけど、ぜひぜひぜひです。とっても良かった。すごいなって思った。ちょっとあらすじ詳しく言うと長くなっちゃうので割愛しますけど、なんか簡単にまとめてしまうのは乱暴だけど、人間の多面性みたいなとことか、相手のことを知っていく楽しさとか怖さみたいなものとかを5時間で書けるというか、よく5時間で書いたな。長くてすごいなとも思ったし、5時間なんていう短さで描けてしまう、その手法もすごいなというか、まだ見たばっかで結構心の中がぐちゃぐちゃしてるんですけど、そうそう、私映画の読み解き方がちょっといまいち分かってないんですよ。友達と2人で見に行ったんだけど、だから映画見た後もうなんか友達やポツポツ感想とかね、これってああいう意味だよねみたいな言ってくれるんだけど、解釈を、私はなんか頑張りみたいな。で、私が映画を解釈するのがあんまり得意ではないのは、ちゃんと一個を深掘りしたことがないからなのではと最近思い始めました。小説とかはさ、一冊読んでその自分でめちゃめちゃ考えてみたりとか、批評を読んでいろいろ分析してみたりとかっていうことをしてきてるんだけど、映画に関してはそういうことをそういえばしていないんですよね。だからここが優れてるんじゃないかとか、ここが大事なんじゃないかみたいな勘どころは分かるというかあるんだけど、まあともかく分析するのが苦手で、なのでちょっとじっくり読んでみようかなと思っています。あ、これはね、私の本ではなくて、見た後に友達が貸してくれたんですよ。それをこうシャーシャーと紹介するのもどうなのかなと思うんですけど、まあ読み始めていますということで内緒で紹介しています。はい、こんな感じです。なんかいつもは三が日はおじいちゃんの家とかに帰ったりとかしているので、久しぶりにお家でゆっくり本が読めて、まあ良かったかなと思っています。今のところサクサク読めているので、この調子で直木賞候補も読んでレビュー動画を上げるつもりです。じゃあ今回はこの辺で終わりです。見てくれてありがとうございました。よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。じゃあまたね、バイバーイ。